はい、今回は世界一小さな公園に行っています。この小さなスペースに公園があるんですよ。ここに行っています。沼津市の長泉町にやってきました。ここには世界小さな公園があります。ここですね。ここがそうですね、世界一小さな公園。ここに椅子がありますね。ただこれだけっていうね。まあ、ちょっとここはね、気になったんで来ました。小さいですね。日本一小さな公園に行ったことあるけど、まあ、そこも小さいけど、そことは違った感じがしますね。日本一小さな公園は海でしたからね。まあ、雰囲気的にはそっちの方がいいかな。こっちはちょっとなんかついでにある感じだよね。これなんかこう珍スポットな感じがいいですね。